はい、乾杯。あー、だけになるめんどくさそう。ここでお座りすると、動画なんで、何持ってくるかね。ああ、上に人もいた。ございます。はい、乾杯。お疲れ様です。乾杯。はい。お。じゃあ氷入れてんの。お好みで。もうこれに醤油じゃあと一回。あ、なった。閉めたら十分あったかくない？同じことしてる。なんかおるっちゃかな。うち出らんね。なんか。たら。
ちょっとSNS も良かったかもしれない。これをもうちょっとYou and me,